岡山トヨペットのレーシングチーム K チューンズレーシング。チーム結成8年目、一昨年からは国内最高峰の自動車レーススーパー GT に参戦していて、去年は過去最高の準優勝を果たしました。 K チューンズレーシング徹底解剖、今年はこんなチームです。今回は K チューンズレーシング影山監督の凄技ドライビングテクニックを特別に披露。28m×40m の駐車場に特別コースを設置。まずは狭い間隔で置かれたパイロンを3つかわし、続いてバックでほぼ車幅ほどしかないスペースへ駐車。そしてパイロンをドリフトを駆使して1周。ゴール地点にはパネルが置かれているので、そこに寸止めで駐車できれば OK。 果たして監督のドライビングテクニックはいかほどのものなのか。それでは驚異のテクニック、とくとご覧あれ。それではリプレイをご覧ください。勢いよくスタートすると、間隔の狭い3つのパイロンを巧みなハンドルさばきでかわし、猛スピードで寸分の狂いなく駐車。そして華麗なドリフトで回転しパイロンをかわし、パネルの前で寸止めしてフィニッシュ。とりあえずこのぐらいにしといてやるか。監督のドライビングテクニックに脱帽です。今年1月、岡山トヨペットのレーシングチーム K チューンズレーシングは倉敷市に新たな活動拠点を構えました。国内最高峰の自動車レーススーパー GT に参戦して今年で3年目。これまでは山口県のチームに協力してもらいながらマシンを整備し運用してきましたが、今年からは岡山トヨペットの社員が中心となって行います。そのメインとなるのが下江博明さんです。2017年からの3年間山口県のチームに出向し、レースメカニックに必要な技術を学んできました。一般車しか触ってなかったもんで戸惑いはなかったんですけど、やっぱり初めて聞く言葉だったりとか、そういうのに慣れるのが最初大変だったかなと思います。しっかり堅実な走りをできるようにこっちがメカニックがサポートしていけたらなと思ってます。今月11日、今坂市の岡山国際サーキットでテスト走行を行いました。新チームで整備してきたマシンが初めてコースに出るため、ピット内には緊張感が漂います。年間ランキングでは一昨年が6位、去年が2位とステップアップしてきた K チューンズ。年間王者を狙う今年はタイヤを新しいメーカーのものに変えて勝負のシーズンを戦います。今回のテストでは新しいタイヤとマシンの相性が一番の注目ポイントでしたが、ドライバーたちの感触は。タイヤというのはそのスーパー GT においてすごく重要な要素の一つなので、走り出し、悪くない感触はつかめていると思いますし、これから気温も変わるし路面の状況も変わると思うので、チームでうまく話し合って、よくしていきたいなというふうに思います。非常にいいテストになっているんじゃないかなと思いますが、再びチームワークをしっかり出していくための準備を、これからやっていきたいと思います。開幕に向けて確かな手応えをつかんだ K チューンズレーシング。
悲願の年間チャンピオン目指して、チームの挑戦から目が離せません。いい意味でね、我々自信持ってますんで、シリーズチャンピオンを目指して一戦一戦戦い抜いていきたいなというふうに今思ってます。